トラックドライバーへの労働規制が強化されることで、輸送量の減少が懸念されるいわゆる2024年問題。これに対応しようと運送会社が新しい取り組みを始めています。東京大阪間で宅配便などの小口荷物の輸送を手掛ける晴海コンテナ輸送は、中継幹線輸送といわれる輸送システムを4月から新たに導入しました。今荷台が切り離されました。それぞれ東京と大阪を出発したトラックが途中の拠点で合流し、荷台を切り離してコンテナを交換します。そして双方のドライバーは来た道を戻るのです。荷台交換の拠点を静岡県袋井市とすることで、東京からのドライバーの1人当たりの走行距離は往復で400キロほど、運転時間はおよそ8時間になります。東京、大阪、いずれのドライバーもこれまで1人で走っていた時のほぼ半分です。なかなか家族との時間も取れなかったんで、少しでも今までの分を取り戻しながら家族に貢献できればと思ってます。奥さんと話したり、なんかしたりっていう時間ができるので、これから何をしていこうかなと相談しながらやっていこうかと思います。今回の中継輸送であれば、拘束時間、労働時間8時間の中に収められる動きが取れると。中継幹線輸送の実現にかかったコストは1億2000万円以上です。この会社ではクラウドファンディング社が提供する運送事業者向けのファンド、モビリティファンドを活用しました。会社の規模感というものがありますので、これだけの銀行さんからの融資を受けてということはまずできなかったと思います。まずはドライバーさんの労働環境の改善のになるチャンスだと思って取り組み始めました。働き方改革関連法の施行で2024年4月以降、トラックドライバーの時間外労働の上限は年間960時間に規制されます。代表取締役の谷村さんは、コンプライアンスを守る取り組みのモデルケースにしたいと話しています。